こんにちは、耳鼻科専門鍼灸師の岳先生です。このチャンネルは耳鼻喉に関する情報を提供しております。今日は扁桃腺が腫れやすい人、はい、私です。扁桃腺が腫れやすい人必見ですので、ぜひこの動画をね、最後までご覧いただければなと思います。はい、扁桃腺腫れやすい人いますよね。すぐ喉が痛くなったりとか、喉が痛くなるとすぐ高熱が出ちゃうとか、喉がバーッと腫れてきちゃう、そんなような方はお医者さんに行くと、あ、扁桃腺が腫れてますねとか、扁桃腺がすごいですねとか、そんなようなねことを言われたことがあるんじゃないかなと思います。で、この扁桃腺が腫れやすい人、結構僕自身も実はそうだったんですよね。小さい頃とか、まあ、20代前半ぐらいまでそうだったんですけど、小さい頃 もうすぐ喉痛くなってすぐ40度の熱が出たりとか、あと社会人になってから、まあ、21歳、2歳、3歳ぐらい、4歳ぐらいの時に、やはりですね、月に1回ぐらいは38度を超えるような扁桃腺がバーッと腫れて喉痛くなって熱が出てしまう、それ寝込んでしまう、そういうようなことをずっと繰り返してきたんですね。その中でどうやって治していったらいいのかなとか、どうやったら腫れないようにしたらいいのか、そんな風に考える中で、これが一番いいセルフケアなんじゃないかなっていう方法を見つけましたので、それをシェアしたいなと思ってます。ですので、私と同じように喉が痛くなりやすいとか、扁桃腺が腫れやすいとか、喉痛くなるとすぐ高熱出ちゃう、そんな方はね、ぜひこの方法を実際に毎日実践していただくと結構減ると思うので、やってみてください。それでは方法についてなんですが、これもですね、他の動画で実はちょっと上げている方法から少しだけアレンジするような感じになるんですが、元の動画というのは超唾液力という唾液をたくさん出すための方法になるんですが、それをね、ちょっとアレンジしていきます。まず通常の方法としては、中指をこの顎の角張ってる骨、ここですね、はい、ここにこんな風に合わせます。両方ともですね。で、ここから大事なのが、前の動画ではここに中指を添えるだけっていう風に言ってたんですけど、ちょっとこの顎の骨のね、少し裏側にグッと入れます。わかりますかね。ここだと今添えてる状態からグッと入れます。これも両方ともグッと、これ結構ね痛いんですよ。で、痛すぎたらもうできないので、痛気持ちで止めていただいて、そこからゆっくり上下にシャカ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 、まあ、これもともとの名前がアゴシャカっていう風な名前なんですが、これをちょっとアレンジすることによって扁桃腺が腫れやすい人にもすごく効果が高いので、あと喉が痛い人にも速攻で効きます。こんな形でやっていただくといいんじゃないかなと思います。これはだいたい15秒ぐらいですね。今やったのも15秒ぐらいですが、15秒ぐらいやっていただければなと思います。やるポイントとしては、扁桃腺が腫れてきちゃったなとか、腫れちゃったな、もう喉痛いなっていう時にやっても効きますし、あとは予防したい人もいいですね。私もともと喉が弱くて扁桃腺が腫れやすいっていう人は、だいたいまあ1日3回ぐらいやるといいですね。朝昼晩このような形で顎シャカをやっていただけるといいですね。まさに本当にもう喉痛くて飲み込むのが辛いよっていう人もかなり効きます。あとは他の動画にね、喉の痛みを取るツボっていうような感じで他の動画も出しているので、そちらもね、ものすごいめちゃめちゃ効きましたっていう風にコメント欄でいっぱいいただいてて、すごい好評なので、そちらも参考にしていただければなと思います。やはりですね、喉が痛くなりやすいっていうのは結構辛いんですね。僕自身もものすごい経験しているので、もうちょっと気温が下がったりとか、何かちょっと薄着になったりとかすると、もう朝起きると、あ、これやばい、いつものパターンだ、このまま熱出るパターンだみたいな風になっちゃうんですよね。なので、そこのね、パターンを脱出するために、この顎シャカをやっていただけると非常にね、僕は嬉しいなと思います。で、もし効果が出たら、ぜひコメント欄で教えていただけると、僕もね、結構嬉しかったりするので、ぜひ教えていただければなと思います。こんな感じでこのチャンネルでは耳鼻科に関する情報を提供しております。少しでも役に立ったよっていう方は、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録していただけると、動画投稿のモチベーションになります。ぜひお願いします。それではまたお会いしましょう。